この頃子供のできることが増えてきたな。私が話してることもわかるし、ご飯もスプーンを使って食べようとするし、クレヨンでお絵描きするのも楽しそう。意外も自分で頑張ろうとするけど、一人ではまだ難しそう。今までお母さんにやってもらってきた食事や着替え、自分の体を自由に動かせるようになってくると、今度は自分でやってみようという気持ちがムクムクと起こってきますよね。この動画では服を着る、靴や靴下を履くとき、自分でやってみようという気持ちを大切にしながら、さりげなく援助していく上でのポイントをご紹介します。 T シャツは首回りや袖に伸縮性があり、ゆとりのあるものが脱ぎ着しやすいと思います。裏側を上にして床に置いてあげると着やすいかと思います。まずは頭を少しだけ入れ、自分で引っ張って顔を出してみます。いないいないばー、頭を通して袖の入り口が分かるよう援助します。次は右手、こっちもトンネルに入ります。フープの中に入ってフープを両手で持ち、体を通す遊びはシャツやズボンを着たり脱いだりする動作につながります。ズボンも履き口や裾のゆったりしたものが一人でも履きやすいです。履き口をお子さんと一緒に両手で持ってお尻を上げるところは、大人がさりげなく手を貸すといいですよ。トンネルに足電車入ります。足が出てきたね。今度はこっちの足も入ります。少し低めの台があるとズボンや靴下が履きやすくなります。牛乳バッグに新聞紙や布を詰めてテープでつなげても台になります。周りに布や紙を貼ると可愛い台になりますね。子供が履きやすい向きに並べておくと一人で履きやすくなります。靴下の持つところにマークをつけると持つところが分かりやすくなります。シュシュを足に入れる動作は靴下を履く動作に似ています。いわゆる体育座りをして両手を前に出しても姿勢を保てるようになったら、靴下も一人で履けるようになっていきます。両手の親指を靴下の履き口に入れて横に引っ張って、履き口を広げて足を入れます。はじめは途中まで一緒につま先を入れ、かかとの部分の引き上げ方を伝えていきます。足を入れるところは手伝ってあげましょう。靴のかかとを引っ張るところは自分でできるように声をかけます。最後にテープをペッタン。着替え方を覚え、一人でできるようになっても、時には甘えたかったりやる気の出なかったりすることもあるでしょう。お子さんがやってという時は優しく手伝ってあげてくださいね。手伝うよ。着替える時やおむつ替えの時には、おむつを替えようね、足を入れるよ、お手手を出してね、など動作を言葉にしてみましょう。毎日繰り返し聞きながらやってもらうことで、自分のしていることが言葉で分かってきます。自分でやってみようという気持ちが現れてきたら、少しずつ援助の手を少なくしていき、一人でできたという喜びを分かち合いましょうね。育児、家事、仕事など忙しい毎日だと思いますが、動画でご紹介したポイントを参考に、たくさん言葉をかけ、やってみようという気持ちを育ててあげてくださいね。